皆さんこんにちは、わたたびです。今回は島根県の海に面した小さな温泉街に宿泊したいと思います。レトロな街並みが今に残る充電県にある温泉街です。場所は島根県のほぼ中央に位置し、日本海に面した大田市。石見銀山の歴史と暮らしが息づくレトロな温泉街、湯の津温泉に向かいます。大田市といえば石見銀山なので、まずは石見銀山を観光してみたいと思います。はい、到着しました。こちらはね、大森大観所前の駐車場になります。こちらにはね、普通自転車、電動自転車、車椅子のレンタルがあります。ここからね、銀山カートっていうね、ゴルフカートのような乗り物も出てますんで、後でね、その乗り物に乗って公道の方に行きたいと思います。はい、それでは街並みの方をね、散策します。駐車場からすぐにね、街並みがあります。こちらはね、旧大森郵便局ですね。今はこれはお店になってるんですかね。うわぁ、めちゃくちゃレトロですね。こちらはですね、栄えてた当時の利用館、いわゆる散髪屋さんですね。残念ながらね、開いてなかったんですけど、こんな感じで当時のね、ポスターとかそのままに残ってます。映ってるかな。この椅子もすごいです。こちらはカフェですね。カフェと向かいが郵便局ですね。こんなとこでも売り物件があるんですね。どこもね、住まわれてるんで、結構貴重な建物かもしれません。でもね、商売としてはね、ちょっと、立地状況が悪いですね。住むには最高の場所だと思います。はい、こちらはね、観世音寺というお寺ですね。ここの街がね、一望できたと思うんで、行ってみます。ちょっと来ないだけで全然記憶がないですね。はい、こんな感じです。街並みはね、こっちから見れます。はい、こんな感じですね。あ、綺麗。ニワトリが鳴いてます。のどかですね。こちらはね、旧大森区の裁判所ですね。現在はね、大森町並み交流センターになってます。銀が採掘されてた当時は銀を盗む人がいたんで、こういう町の中に裁判所を設けているみたいです。
こちらはね、石見銀山大観賞東進委託柳原家。残念ながらね、中に入ることはできません。現在でいう警察署のようなもんですね。こちらはね、確かおせんべいみたいな感じだったと思うんですけど、時間があればね、買ってみたいと思います。こんな感じでね、街並みが 2.8 キロも続いてるっていうのが本当にすごいですね。で、今もね、この街並みが残ってて、まだ人の暮らしがあるっていうのは感慨深いものがあります。すごいレトロな看板ですね。新聞屋さんだったんですかね。三宅家。こちらはね、歯科診療所ですね。もう当時のまま残ってます。内部は非公開です。こちらは宿ですね。1日2組限定の宿で、予約取るのもね、非常に困難な人気の宿です。宿泊施設なんですかね。太田市指定史跡大森大観所地役人委託。こんな歴史ある場所で泊まれるんですね。これは泊まる価値がありますね。建物はこの奥になります。ツバメがたくさんいてますね。こちらはね、群言堂さんですね。大阪とかね、東京にも店舗があるんですけど、本店にわざわざ来るお客さんが多いみたいです。衣類、雑貨類が販売してます。自動販売機はね、景観を壊さないように、こんな感じでね、周りの景色と同化するようなデザインになってます。こちらは羅漢寺の500羅漢ですね。前回入ったんですけど、中は撮影できません。こちらの建物の中には500体のね、お地蔵さんがいてます。すべて違う表情をしてます。この辺はね、やっぱり鉱山で亡くなられる方が非常に多かったそうです。その亡くなられた方の一人一人の表情をしているそうなんですね。この先にはね、ずっと行くと銀山の坑道があるんですけど、観光車両は通れません。銀山カートっていう乗り物がね、8時40分にさっきの駐車場を出発するんで、もう急いで戻らないとダメですね。急げ。あと4分。はい、こちらね、バス停もあります。おはよう。いや、見向きもしなかったですね。さあ、それでは出発したいと思います。はい、いらっしゃい。こちらの街並みですね、江戸時代後半から明治大正時代にかけての建物が数多く残っているということから世界遺産登録されております。景観保存地区に指定されてますので、この立浪通りには全身それが途中で銀の鉱脈に当たって、そのまま銀の坑道になったという。それではこちら終点になります。はい、こちらがね、龍源寺マブっていう石見銀山の遺跡ですね。お客さんがね、結構ね、いてはるんで、ちょっと喋りながらね、撮ってたら変な人と思われるんで、静かに見学したいと思います。で、料金はね、大人1人500円です。それではね、行ってきます。それではね、行きます。寒っ。めちゃくちゃ寒いです。この坑道は600メートルあります。
で、見学できるのは157メートルまでですね。飲みでね、打った跡がね、今もこんな感じで残ってます。すごい。至るところに穴を開けてるんですね。で終わりか。龍源寺まで行ってきました。パンフレットが湿気でふにゃふにゃになりました。本当にね、坑道の跡があるだけなので、坑道とかね、洞窟とか好きなんですけど、ちょっとね、見どころは本当になかったですね。実際に飲みでね、掘った跡とかそのまま残ってるって感じで、当時のね、状況が、垣間見れるという風な感じなんですけど、坑道とかね、マニアの方にはたまらない場所かと思います。はい。出口からね、数百メートル歩いて、さっきね、カートで降ろしてもらったところまで来ました。ずっと下りなので、しんどくはないです。次のね、銀山カートの来る時間がまだまだ先なんで、歩いて帰っていきたいと思います。こんな感じでね、坑道の跡がね、いくつも残ってます。こちらもそうですね。もう入れなくはなってますけどね。至るとこにね、穴が開いてます。銀山カートに乗ったらよかったですね。街並みをね、約 5.6 キロ歩いたんで、もうすでに足が痛いです。一回行ったことあるんですけど、これをね、右に曲がると精錬所の跡があるんで、ちょっと見てみたいと思います。すごくね、ジブリ感のある場所なんですけど、大通りから外れちゃうんで、あまりね、人気がないというか、寄る人が少ないスポットです。これを右ですね。はい、こちらですね。こちらもね、さっきの坑道と一緒で、興味ない人はね、本当に興味がないと思います。こんなん見てどうすんねんという風な場所なんですけど、こういう遺構とかが好きな方はめっちゃ好きだと思います。こちらがね、精錬所の跡ですね。もう建物はないんですけど、この石垣とかがね、残ってます。当時はね、こんな感じだったみたいですね。で、さっきのね、坑道に行くまでも家がね、たくさんあったみたいです。今はね、もう自然に帰って森になっちゃってますけどね。というふうな、こんな感じですね。興味がある人だけ来たらいいと思います。いや、駐車場に全然たどり着かないですね。かき氷食べたいですね。こちらはね、大森小学校ですね。明治5年に建てられたみたいで、今から約153年前に建てられた学校です。で、世界遺産にあって、こんだけね、古い校舎を、現役でね、使用されているのはかなり珍しいです。鶏がたくさんいてます。で、柵もしてないんで、逃げないんですね。逃げても帰ってくるんですかね。お腹が空いたら。おー。近寄ってくる。おーおー、びっくりした。どうしたの？びっくりした。いや、たくさんいてますね。いや、びっくりしましたね。こちらにも神社がありますね。この辺はね、人口が20万人もいたみたいで、そこら中にね、仏閣があります。はい。こんな感じで、ちょっと上には登らないですけど、意外とね、雰囲気がある場所です。
こちら、ごま豆腐屋さんですね。めちゃくちゃ美味しいらしいです。食べたことはないんですけどね。貴乃花とか渡哲也さんが定期的にね、買いに来られるそうです。はい、こちらはね、有馬光栄堂っていうお菓子どころですね。下駄の葉っていう石見のね、メーカーが販売してます。ここでしか買えないみたいです。せっかくなんでね、お土産に一つ買って帰ります。はい。はい、買ってきました。飴とお菓子があったんで、2つ買いました。後でね、ご紹介します。こちらはね、大観賞後になるんですけど、火曜日は残念ながらお休みみたいなんですけど、中はね、入っていいみたいです。中はこんな感じですね。はい、これより先はね、本日休館なんで入ることができません。はい、駐車場の方に帰ってきました。この石見銀山を観光してきて、おすすめの観光の仕方なんですけど、銀山カートに乗ってね、まずは公道の入り口の方までね、行きます。案内してくれながら、向かってくれます。なので、知り得なかった情報とかも細かくね、教えてくれます。しかも500円でね、公道の入り口まで行けるんで、すごくおすすめです。で、公道を観光して、またこっちに帰ってきた時に案内しながら教えてもらったところで気になったところをね、観光するとすごくね、効率よく、観光することができます。銀山カートはすごく涼しいんで、そんなにね、汗をかくことはありません。行きは銀山カートで、公道を見学して、で、帰りもね、銀山カートに乗って帰ってきて、そこから歩いて街並みを散策するか、自転車をレンタルして観光するのがいいと思います。はい、さっきのね、お土産屋さんで、買ってきました。こちらがですね、下駄の葉ですね。で、こちらもね、黒砂糖の中に大豆が入ってて食べやすいです。どちらもね、試食させていただいたんですけど、すごくね、美味しかったんで、買いました。サービスで、小さい袋もいただきました。またね、旅の途中で食べたいと思います。それではね、湯の津温泉の方に向かいます。今お昼前なんですけど、すごくね、お客さんが増えました。なので、朝一に行く方がいいかもしれません。石見銀山から湯の津温泉までは車で20分かかるかかからないかぐらいの距離にあります。あらあら、車事故。わ、すごい。あららら。車落ちてるやん。あらあら。あらあら。あらららら。嘘よ。うわー。いや、でも元気やったね。運転手さんは元気だった。よかったな。いやー、怖いな、あれ。よいしょ。はい、五井線二間っていう道の駅に到着したんですけど、こちらでね、昼食を食べてから、湯の津温泉の方に向かいたいと思います。で、この周辺のね、道の駅は石見神楽っていうね、伝統芸能がね、毎週行われてるみたいです。で、実は初めて来たんじゃなくて、一昨日の夜もね、ご交流させてもらったんですけど、その時にね、石見神楽がね、やってたんで、撮った映像があるんで、ご覧ください。道の駅五井線二間っていうところにね、来ました。なんか、お祭りみたいなのがやってます。はい、島根といえばね、この大穴子の天丼ですね。大山鶏定食1100円です。
べてきました。いや、美味しかったです。注文の9割以上は大山鶏の唐揚げ定食でした。通りで美味しいわけですね。どこだ、これか。はい、いい天気ですね。暑いな。暑い。下りなんで。湯の津温泉、こちらが駅ですね。 JR 湯の津駅で、こちらから、温泉街になります。はい、この左手に見えるのがね、この町唯一のコンビニというか、食品スーパーですね。で、ここ左手にね、カフェというか海の見えるお食事処があるんですけど、今日火曜日はね、休みです。残念ですね。よし。はい、到着しました。はい、到着しました。で、こちらはですね、湯の津観光案内所の悠々館ですね。で、もう目の前はね、漁港になってます。すごくね、綺麗なんですよね、海が。魚がいっぱい泳いでます。出雲大社から車で約1時間。さっきのね、石見銀山から約20分の場所になります。石見銀山で採掘された銀の積み出し港として、栄えたそうです。こんな感じで、このレールに船を乗せて海に行くんですね。もしかしたらこの当時もね、銀の積み出しでこのレールは使われてたのかもしれませんね。回答はですね、約1300年ほど前で、湯に浸かって傷を治しているタヌキを見つけたことが始まりと伝えられています。はい、それではね、この街並みの方を散策したいと思います。で、こちらの街並みはね、重要伝統的建造物群保存地区充電圏ですね。はい。こちらはバーですね。何気ない普通の家なんですけど、おそらく郵便局跡ですね。こんな感じでね、瓦に郵便局のマークの跡があります。何気ない場所にね、歴史が残ってますね。蔵ですかね。すごい立派。神社ですね。映ってますかね。崖の上にもね、神社が建ってるんで、ちょっと見に行ってみます。どうやって行くんでしょうか。とりあえず一回参拝してから上の方に向かいます。この神社のね、横にね、道があります。おそらくこれがね、
さっきの上にあった建物につながると思います。すごい岩の上に建てられてますね。よいしょ。なかなかハードです。頑張っていきます。生い茂ってますね。道が塞がれてるよっ。もしかしてこれ違うのかな、こっちじゃないのか。セミの鳴き声がね、より暑さを増しますね。こっちから、意外と近かったです。3分ぐらいでたどり着きます。かなり生い茂ってますね。あら、こちらです。すごいな。なんかもう草木が生い茂ってて、街を一望することはできませんけど、地元のね、子供たちが遊びに来そうですね。なんかこう秘密基地感があっていいです。すごいね。なんか岩が突き出てます。ちょっと脱線してしまいましたが、引き続き街並みを散策します。よいしょ。こちらはコインランドリーですね。はい、こちらですね。世界遺産、石見銀山湯の津温泉。こちらが旅館街ですね。温泉街でもね、一番目を引くこちらの洋風建築は薬師湯ですね。こちらの薬師湯はですね、日本温泉協会の天然温泉の審査で最高評価のオール5を受けた源泉 100% かけ流しの温泉で、島根県で最高評価の温泉はここだけです。で、左側が男湯で、右側は女湯の入り口になります。そ
そして男湯と女湯の間には今ではね珍しい現役の番台があります。で斜め向かいのね、先薬棟も同じようにね入り口に番台があります。こちらの建物はですね、戦後町外れから来るお客様に綺麗な施設で入湯していただきたいという思いで建てられたもので、昭和29年から営業を始めておられます。こちらはですね、大正8年に建てられた旧館で築100年以上になります。湯の津に現存する温泉施設としては最古で建築学的にも貴重な建物と言われています。はい、こちらのね、薬師湯に入ります。まずは1番目、お水を飲みます。はい、入浴後にはしっかり汗が出る状態で芯からぬくもっていく温泉ですので、はい、ぜひまずはお水を。でこのお水が男性更衣室入りましたら、右の方の四隅に水道があるんですが、はいこれがイオン水として出てきます。はいで紙コップが近くにありますので、ちょっと見渡してください。はい、 2番目はシャワーではなくて、はい入る温泉で足元から足先からですね、ゆっくりゆっくりかけ湯をしてなじませます。このなじませが少ないとどうしても皆さん熱ーって言われる声が多いんですが、決して熱いのではなく鮮度が良すぎてしまうビリビリ感がどうしても温度に感じてしまいます。特に男性の方の浴室から浴室場所までは本当数メートルっていう状態ですので、そのまま今まで大地に育まれた温泉が何も取れることもなく湯口から出ることで酸素に触れます。で、かけ流しで毎晩背を抜いて洗っている温泉ですので、劣化してない自然湧出、自分の温泉です。なかなかそういう温泉って皆さん数が少ないので、初めての方が多い状態でびっくりされるギャップが熱に変わります。3番目です。湯船です。中に入った時に2番目のこのかけ湯でしっかり馴染んでますと、もう出たくないぐらい気持ちいいお湯に変わって、ついつい5分とか入りたくなるぐらい気持ちよくなるんですが、後で疲れてしまうので椅子を置いていただいて、入る椅子に座る、入る椅子に座るという繰り返しをしながら温まる。でこの時期、暑い時期は椅子に座って温泉かけているだけでも十分ぬくもっていきますので、中にずっと入る入り方というのはおやめください。でまた4番目はお水を飲んでご退出なんですが、もう出る頃は温まったかなが上がり頃です。お願いします。はい、ありがとうございます。で温泉後は桜の木の一枚と足をしている階段なんですが、2階3階と続きまして、3階はガーデンテラスになってます。こちらに今薬師の全体像があります。この下が今いらっしゃる方です。こちらが2階のラウンジで休憩所、3階がガーデンテラスなのでこっちとこっちに出ることができます。ここから湖を見る景色というのが石見銀山の新百景の一枚にも選ばれているのか、ここは世界遺産の一角にもなっていますので、古い赤瓦が山と山の間に立ち埋めていく姿が見えますので、ご覧ください。脱衣所の方がですね、こんな感じですね。こちらにロッカーがあって、で、こちらには椅子と鏡ですね。こちらがね浴室となります。それではね、早速見てみたいと思います。こちらのね別館になりますね。こちらが別館になります。こんな感じですね。で、貸切風呂がこちらです。これすごいですね。ここに入って遠赤外線で体を温めるみたいです。お風呂とか入れない人が利用するみたいです。で、こちらですね。こちらがトイレで、こちらが、貸切風呂になります。扉の隣が洗面台ですね。
冷房はついてなくてですね、扇風機だけあります。こちらのね、共同浴場は年中無休ですね。土日祝が8時から21時ですね。月曜から金曜は9時から21時。入館は20時30分までですね。大浴場の方なんですけど、大人600円、子供300円。本館っていうんですかね、あちらの建物は貸切湯が40分で1000円です。子供は500円。こちら別館の貸切湯が40分、大人1人1600円で、子供は800円ですね。はい。で、お風呂はこちらですね。はい。おー、わ、すごい。もう泉質がこびりついてます。浴室内はこんな感じですね。シャワーがね、こちらとこちらと2つあります。足元もね、すごいですね、泉質が。リンスと全身用シャンプーがあります。はい、それではね、入ってみます。膝ぐらいの深さですね。ここからね、源泉が湧いてます。こんな感じで少しね、濁った感じの温泉ですね。匂いはね、すごく鉄の匂いがします。今すごくね、しょっぱいですね。かなり塩分の強い温泉だと思います。はい、2階はこんな感じでね、大正レトロな館内になってます。はい、でこちらの階段なんですけど、桜の一枚板の階段で、国会議事堂にもこの桜の板の階段があるそうですが、今では入手不可能な素材なんだそうです。階段の先端部分が3ミリほど上を向いてるんですけど、これはね、滑り落ちにくくするためだそうです。この桜の一枚板の階段が1階から3階まで続いてます。はい、発酵あんこアイスクリーム、手作りの発酵あんこと新鮮な牛乳を使って作ったアイスクリームですね。3階も見てみます。はい、こちら3階はですね、テラスですね。はい、こんな感じで、街を一望とまでは言わないですけど、街並みをね、こうやって見ることができます。大正当時の瓦はですね、登り窯で焼いてるんで、熱の温度によって瓦の色が違うみたいです。これはね、さっき教えてもらったんですけど、ね、こちらのね、湯気出し口も当時のままですね。見えます。50センチぐらいの。はいはいはい。あれですね。こんな感じで、はい。昔の方々は、はい。細かいところは、はい。こんな感じで、通れないところはもう、ああやってすぐ逃げるときに渡ったりとか。ああ、逃げるっていうのは、火事とか。火事とか。ああ、そうなんですね。はいはいはい。で、今、電線が皆さん邪魔って言われるんですけど、はい。今って電線地中化されることいっぱいあるから、はい。やっぱりこの電線はすごい大事で、昭和ならではのこの電線。ああ、逆にっていうことですね。うん、この3階にはですね、1分1秒でもね、ここに長くいてもらいたいために、ある工夫がしてあります。ヒントはですね、無料であるものが楽しめます。気になる方はね、ぜひこの薬師湯に訪れてみてください。はい、温泉の方入ってきました。めちゃくちゃ良かったです。泉質の方が塩化物泉ですね。で、お風呂はですね、すごく鉄の匂いがして、唇の周りが塩辛かったので、かなり塩分の強い温泉だと思います。
施設の横の地下2、3メートルの岩の間から、自噴で湧き出しているんで、新鮮な源泉を楽しむことができます。泉温の方はね、すごく厚めに感じたんですけど、これはね、新鮮な泉質だからなんだそうです。説明いただいた通りに入浴すれば、すごくね、気持ちよく入ることができます。いや、すごくおしゃれな建物ですね。こういうね、路地裏もかなり味があります。はい、今回宿泊するお宿がこちらの貴雲荘さんですね。平成15年7月にリニューアルして、湯の津温泉で唯一の露天風呂がある温泉宿です。それではね、早速チェックインします。玄関から入ってすぐ左手が受付ですね。はい、こんな感じです。玄関入って右手は売店になります。こちらは客室と離れになりますね。で、今回泊まるのは2階です。よいしょ。こちらに大浴場があります。男湯ですね。はい。ちなみに2階はですね、冷房が効いてなくて、こちらに扇風機があります。なので少しね、暑いです。で、こちらは大浴場本内ですね。夜の11時にね、男女入れ替わるみたいです。今日泊まるお部屋がですね、こちら2階の大浴場のこちら側ですね。はい。こちらになります。白雲っていうお部屋になります。客室のすぐこちらはね、中庭になってますね。はい。こんな感じの中庭となってます。隣はですね、客室ではなさそうです。それではね、早速見てみます。はい、玄関はこんな感じですね。玄関入ってすぐ右手が洗面所になりますね。アメニティはこんな感じです。歯ブラシと、櫛が置いてあります。あとは綿棒とハンドソープですね。ドライヤーはこちらにあります。玄関から入ってこちらの扉はトイレですね。はい。こちらがね、部屋なんですけど、部屋の手前のこの左手にはポットとかで食器が置いてあります。で、こちら冷蔵庫なんですけど、中身は入ってないとおっしゃってました。ないですね。はい。それではね、客室を見てみます。客室はこんな感じですね。8畳の部屋となってます。めちゃくちゃ涼しいです。こちらにはね、掛け軸が飾ってあります。で、すぐ左手は、こちらはクローゼットですね。バッグと、あとはね、タオルとか浴衣が用意してくれてます。で、こちらには、金庫とテレビですね。で、その真上にはクーラーがついてます。こちらには、こんな感じでくつろげるスペースがあります。外はね、景色はそんなにいいわけではありません。暑っ。はい、景色はね、こんな感じで、別にいいわけではないですね。で、すぐ目の前は山ですね。こちらが館内の案内図になるんですけど、本館と東館、そして離れがあるみたいです。左手は受付ですね。で、真正面には中庭があります。で、この通路を右に行くとですね、家族風呂があります。
こちらは予約とかなくて、入りたい時に受付の方に言ったら鍵が割れますんで、空いてれば好きなタイミングで入ることができます。こちらは客室になりますね。離れも客室ですね。2階登ると男湯と女湯、こちらね、夜の11時のタイミングで入れ替わります。で、朝8時半までずっと入ることができます。で、湯の津温泉で唯一ね、露天風呂がある、温泉宿です。ただこの露天風呂は源泉かけ流しではなくて、循環式のお風呂になります。で、家族風呂もそうなんですけど、循環式のお風呂になります。この内風呂は源泉かけ流しになるみたいなんですけど、向かいにあるさっき入ったね、薬師湯から、お湯を引っ張ってきてて、加水とか加温で温度を調節してるみたいなので、薬師湯よりは濃度は薄いみたいです。100% 源泉かけ流しの温泉を楽しむんだったら、斜め向かいにある薬師湯さんか、薬師湯さんの斜め向かいにある千薬湯という日帰り入浴施設のみとなっています。で、今回宿泊するのが本館の、2階にあるこちらのお部屋になります。夕食と朝食なんですけど、どちらも部屋食みたいですね。で、夕食は6時にしました。で、朝食は朝7時にしました。梅昆布茶入れていただきました。梅昆布茶って美味しいですよね。こちらがお月菓子ですね。三兵衛そばまんじゅう。そばまんじゅうみたいです。そばまんじゅうも食べてみます。こちらは三兵衛温泉の銘菓なんですかね。はい、こんな感じの至ってシンプルですね。中がですね、こんな感じでぎっしりあんが詰まってます。甘さは控えめで、すごくね、小豆の味が引き立つようなまんじゅうです。いやー、今日は疲れましたね。10キロ以上歩きました。ちょっと今このクーラーの下で休ませてもらってます。はい、それではね、家族風呂に入りたいと思います。空いてるかわかんないんでね、とりあえずフロントに聞きに行きます。暑い。すごい廊下はめちゃくちゃ暑いですね。部屋はね、涼しいですけど、空いてたんで鍵ゲットしました。自動でしたびっくりした。こちらは喫煙室ですね。これはこっちは東館みたいです。めちゃくちゃ広い。どこだろう。こっちは客室ですね。こちらでしたね。で、こちらはね、東館みたいですね。開きました。中はこんな感じですね。こちらに脱衣所があって、タオル用意してくれてます。で、ドライヤーと洗面台ですね。で、こちらがね、浴室です。めちゃくちゃ綺麗です。こちらシャワーが2つあります。で、シャンプーとかね、ボディーソープもあります。窓の向こうで涼むこともできるみたいです。こちらの家族風呂は45分間になります。それでは早速ね、生まれたての姿に変身します。この中はね、クーラーがなくて、この小さなこれがクーラーになるんですかね。こちらを作動させて、でこちらの扇風機を強にしました。めちゃくちゃ暑いです。はい、それではね、入ります。こちらはですね、源泉かけ流しではなくて循環式の温泉になります。結構暑いですね。気温が暑いから暑く感じるのかもしれません。
それでは出ます。よいしょ。熱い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 。ああ、天国。はい、夕食の時間になりました。夕食はこんな感じです。おー、こちらはですね、丸姫ポークと大穴子当番っていうお料理ですね。これが丸姫ポーク。あ、ここに穴子がいますね。こちらがお作りですね。これは多分カンパチですかね。カンパチとタイとのどぐろっぽいですね。のどぐろの炙りでしょうかね。蒸し鶏と海水晶のごま和えですね。はい、いただきます。はい、ジンジャーエール頼みました。いただきます。すごい炭酸強いな。もう一発目からこののどぐろいただきます。何もわさびもつけずに、すごいこの醤油に油がすごく浮きます。うまい。美味しい？この醤油も美味しいね。結構甘手の醤油ですね。タイをいただきます。すごい弾力がある。あれですね。この弾力は養殖のマダイですね。カンパチも身が赤くないんで、こちらも養殖だと思います。何でも天然が美味しいって言いますけど、魚に関しては養殖がもう一番美味しいです。本当にね。美味しい。でもちょっとパクパクパクっと食べちゃいます。こちらハモですね。トマトジュレがかかってるみたいです。トマトって合うんですかね。いただきます。暑い夏に食べたくなる感じのさっぱり？さっぱりやね。茶碗蒸しとレンコダイの塩焼きが来ました。で、茶碗蒸しの方がこんな感じです。熱っ、出来たて。なんかホクホクしたものが入ってる。食べてたらどんどんお料理が来ました。こちらがですね、レンコンと枝豆の挟み揚げですね。こちらの揚げ物はエビなんですけど、この衣がね、ココナッツフレークをまぶして揚げてるみたいです。こういうのはちょっと初めてですね。こちらは魚そうめん、魚のそうめんって書いて魚そうめんというみたいです。魚のすり身をそうめんに混ぜた、おそうめん。米と、はい、こちらがイサキ冬瓜蒸しというみたいですね。この魚はイサキですね。この両サイドにあるのが冬瓜みたいです。こちらも火が消えたんで開けてみます。おー、美味しそうですね。じゃあ冷めちゃうんでいただきます。こちらの名物みたいですね。ヒウンソウの焼き鯛っていうメニューになります。美味しい。タイはタイやね。レンコダイといえどやっぱ味はタイやね。こちらの当番焼きもいただきます。こちらのタレにつけて食べるみたいです。はい、この当番焼きのメインのね、丸姫ポークいただきます。この豚がめちゃくちゃ甘いです。で、このタレがまたその豚の旨味を引き立てるような感じのタレですね。はい、イサキ冬瓜蒸しです。あんかけみたいな感じですね。とろっとした感じの。すごくあっさりしてますね。イサキも今が旬ですね。すごくあっさりしてて食べやすいですね。この暑さに合うようなメニューになってます。魚そうめんです。海苔も入ってますね。いただきます。一すくいでなくなっちゃいました。いただきます。不思議な食感で、そんな魚の味とかはしないですね。デザートはこちらですね。甘夏みかんゼリーと、でこちらぶどうですね。でメロンですね。ごちそうさまでした。美味しかったです。
撮影しながら食べてるんで、ご飯を食べるのが遅いんで、その間にお腹いっぱいになっちゃうんですけど、男性ならもしかしたら物足りないかもしれないですね。ご飯はね、おかわりできるみたいなんで、足りない人はね、ご飯をおかわりしたらいいと思います。ということで、美味しいご飯いただきました。はい、デザートを片付けに来て、そのままね、布団を敷いてくれました。はい、こんな感じでもういつでもね、寝れる体勢です。おはようございます。いつの間にか寝てました。で、今からね、朝風呂の方に入ります。女湯から男湯に変わってます。はい。で、こちらも男湯から女湯に変わってます。それでは行ってきます。よいしょ。入ってきました。はい、朝ごはんはこんな感じです。こちらがしじみ汁ですね。お米とアジの開きに佃煮ですかね。で、海苔に千切り大根に温泉卵にサラダで、これは何ですかね。ヤリイカか何かのお作りと、こちらガモですかね。練り物があります。朝食はこんな感じです。それではね、早速いただきます。いただきます。あ、しじみが大きい。食べれそうなぐらい身が詰まってます。ご飯はフロントに電話したらね、おかわりできるみたいです。ご飯おかわりしました。熱々ですね。あ、すごいツヤツヤですね。はい、今回はですね、湯の津温泉の気分荘さんに、宿泊してきました。玄関から、通路もすごくね、綺麗な館内となっていました。お料理の方もですね、ちょうどいい量ですごく美味しかったです。こちら部屋食になるんでね、あまり部屋から出ることがなくて、他のお客さんともね、すれ違うこともほとんどなくて、ゆっくりね、過ごすことができます。お風呂の方がね、ちょっと循環式であったり、加温や加水の、少しね、手を加えられてて、薬師湯さんの、源泉よりは少しね、濃度は薄まっているところはちょっと残念でしたけど、でもね、旅館の前には薬師湯さんがあるんで、すぐにそちらの方も入ることができるんで、場所的にもね、すごくいいお宿だと思います。気になるお値段なんですけど、1泊2食付き、大人2名で33,660円でした。高くもなくというような感じではないでしょうか。お料理と温泉も、この街並みも楽しめてね、ゆっくり過ごすことができるんで、ということでこんな感じでした。はい、それではチェックアウトします。おー、セミが鳴いてる
大浴場もねかなり近くてよかったです。すぐね部屋出てすぐだったんで。あ、今日も暑いね。ありがとうございました。はい、それではね次の目的地に向かいます。